こんにちは、小林アリスです。今日もよろしくお願いします。今回は新生活に始めたいビューティーな習い事を体験。アリスちゃんはこの春何か始めたの？朝活始めました。朝すっごく苦手なんですけれど、ラジオ体操を毎朝7時半にするグループに入ったんですけれど、これがなかなかね、継続は力ありということで続いてはいます。そんなアリスちゃんがやってきたのは郡山市のサディア美ボディスタジオ。美ボディという言葉気になりますね。中を覗いてみると、あーすごい華やかですね。そう、ビューティーな習い事とはベリーダンス。古代エジプト発祥で女神を崇拝する儀式で披露されたのが始まりと言われています。華やかに舞う橋本先生によると、ベリーダンスは美ボディメイクに効果があるそうなんです。ベリーダンスっていうのはお腹よりももっと下の部分を動かすので、女性ホルモンの分泌とかダイエットにも効果的なので、日本でいうとラジオ体操みたいな感じで踊ることができます。ラジオ体操を始めたばっかりだったんですけれど、このベリーダンスの方がもう美ボディになれますね。すごい。レッスンを始める前に、まずは華やかな衣装選び。アリスちゃんが選んだのは、じゃーん、どうですか、似合ってますかね。本場の人になりました。アラジンのジャスミン王女みたいで似合ってる。まずは基本の姿勢をやる前に正しい姿勢になるということが重要で、まずは美しい姿勢から。体の歪みの解消や基礎代謝アップにつながるそうです。その姿勢が身につくマッサージがこちら。足の甲から指先にしっかりと押していき、そのまま指を外側に広げていきます。普段ここを自分で揉むことがないので、はい、結構どんどん広がっていく感覚がちょっとやみつきになりそうです。次は足の指を一本ずつ伸ばしていきましょう。で、この上にピュッと引っ張る。痛い。今度は痛い。このマッサージを3セット続けてみると、右足だけ軽い。なんで？足に密着、そして床しっかり踏んでませんか、はい、右足だけ踏んでます。はい、こっちはなんかブラブラしてるんですけど、右足はピタッと床についてる感覚がしますね。はい、続いてはベリーダンスの基本ステップ、インナーマッスルを鍛えるスライドです。サーフィンをするみたいな、はい、板乗りを足の裏でしてる感覚です。板乗りを足の裏でして、そう、足の裏でして、そうです、ちょっと板乗りしてきます。右、はい、左、右、あ、そうです、そうです、そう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 、そう、左、右、左。サーフィンが趣味のアリスちゃん、うん、いい感じ。次は8の字を描くフィギュア8。ヒップアップの効果もあるから頑張って。糸を引っ張るイメージで、そうです、そうです、そうです、これで8の字描いていきましょう。押す、左、押す、右、押す、左。ちょっと動きがぎこちないかな。キュー、そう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 、で、押す、押す、今度こっち引っ張って、押す、押す、そうそうそう、押す、押す、で、ね、ね、そうそうそう、押した、うん、そうそうそう、そう、どうしよう、頭がパニック。頑張り屋のアリスちゃん、みっちり1時間汗を流しました。すると先生が人魚姫をイメージしたダンスを考えてくれました。テレビの前の皆さんも一緒に美ボディメイクしましょう。
まずは手を波のように動かします。そして人魚姫が登場。練習したステップ上手にできるかな。海の中を優雅に泳いでいるみたいですね。普段使わない筋肉を全身使ったので楽しくシェイプアップができるんですけれど、汗が今すごいです。皆さんもこの春からビューティーな習い事で楽しくシェイプアップ始めてみませんか。